今回は床に水を張らないハイター付けを失敗せずに効果的に行うコツを10個ご紹介しながら床掃除をやっていきます。バケツと柄付きブラシを用意するです。バケツについては7リットルぐらい入るバケツなんですが、柄付きブラシについてはスポンジよりもブラシの方がいいですね。ブラシをしっかり水洗いするです。キッチンハイターは塩素系ですよね。もしこの毛の部分に前日お風呂掃除に使った洗剤が残っているとキッチンハイターと混ざってしまいますので危険ですよね。水 250ml に対してキッチンハイターをキャップ半分入れるです。はい、半分ぐらい入れますね。ちょっと汚れがひどい場合は半分よりも多めに入れてもらってもいいと思います。そして水を 250g 水を入れてください。ここで一度混ぜまして食器用洗剤を加えるです。適正が中性となっております。これを 10g 入れていきます。よく混ぜて泡立てるんです。いい感じに泡立ってきますんで、この泡を塗りつけていくというやり方になるんですよね。では実際にやっていきます。はい、塗りつけながらブラシ洗いをしていきます。床につけてもこう素早くブラシで回しながら洗っていくといい感じに泡立ってきますんで、こんな感じで泡をしっかり泡立てながら塗りつけていくといったやり方になりますね。ついでに床以外の汚れにも塗りつけるです。例えばこういった洗い場の壁の下のところには黒ずみ汚れとか黒カビとか生えやすいので、こういったところにこう塗りつけてもいいでしょうし、エプロンに汚れがついているという場合はこんな感じで塗りつけてもいいでしょうし、で奥から手前の方にブラシ洗いをしていくと泡の上を歩くということはなくなりますので作業性がいいですよね。はい、手前から奥まで泡を塗りつけました。汚れ具合に応じて放置時間を決めるです。うっすら黒ずみ汚れがついている場合はだいたい15分程度放置すると、結構ひどめの黒ずみ汚れや黒カビまで入っていますという場合は最低30分、場合によってはそれ以上やった方がいいですね。ただそれ以上例えば1時間とか放置する場合は泡がだいぶ減ってくると思いますので、ここで8個目のコツです。30分以上放置する場合は中間でブラシ洗いをして泡立てるです。放置中はお風呂の外に出るです。中にいると具合が悪くなってしまって非常に危険ですので、必ずお風呂の外に出てください。もし汚れが残っていたらブラシ洗いをするです。だいぶ汚れが落ちやすくなってますのでスルスル落ちていくことがよくあるんですよね。すすぎます。すすぎが終わりましたので、これでお掃除もすべて終わりました。どうもありがとうございました。